ほぼ人間関係が必ず接触しますよね、うん、誰かと、うんはい、なので自分だけの悩みと思いきや実は全部人間関係の悩みなんです、そういう方が多いですね、やっぱり、うん、はいはいはい、面白いですね、やっぱり人間ってそうなのかもしれないですね、人間人とのこの関わりの悩みっていうのが大きいんでしょうね、生きていく上で絶対必要じゃないですか、うん、いくらこうお金持ってたりこの成功して、まあ、周りからはあの人ねすごい車乗っててすごい生活してていいだろうなと思ってても、心寂しい、人付き合いがなくてとか人に妬まれてたりとかね、いろんなことがあって、うんうん、友達がいなかったりして、お金はいっぱいあるけど友達がいないとかね、うん、心許せる人がいないとかっていう人もやっぱり悩んだりするじゃない、うん、ところが逆に本当にお金はないんだけどすごくこう心豊かに暮らしてる人も、うんうんうん、人関係でね恵まれててっていう両極端絶対いますよね、そういった人もね、ありますね、はい、じゃあだいたいご相談される方はこれから私はどうやっていけばいいんでしょうかみたいな、そんな感じのお悩み相談なんですかね、ありますね、人とのコミュニケーションが取れないっていう方も結構やっぱいらっしゃるんですよ、なかなかコミュニケーション取れない、人前で話できない、うん、まあ仕事関係もありますが、親子関係、うん、自分の子供が、うん、やっぱり学校を行かなくなってるとか、うん、まあ、そのお子さんもやっぱりもう人間関係ですよね、学校での人間関係、これでも年齢本当に関係ないんですね、うん、で私の、講座では、うん、60代70代の方もいらっしゃるんですね、でそれからちょっと勉強したいという方もいらっしゃる、うんうんうん、若い方は、まあ、20代の方からもう70代の方までいらっしゃいますね、その講座っていうのは教えてるのは、簡単、心理学、うんうん、お悩み解消をっていう、心理学、はい、うんうんうん、まあ、心理学を教えてるっていうよりは、うんうん、簡単に解決しようみたいな、その気づきを教えてるって感じです、はいはいはい、自分でもまあそういうのをちょっと気づいて解決できるようなものを教えてるっていう感じですかね、はい、そうです、うーん、やっぱり ね、リサさんのこのねクライアント様の感想を見ても、人とのこの関係で、ストレスとかなんかこうなんていうかな、うまくいかない場合、相手が自分に合わせてこう変わればいいのになとかってものすごいストレスになると思うけど、自分が変わることによって相手の対応が変わるっていうのも、ね、うん、書いてありますけど、うん、もうその通りだと思いますよね、うん、まあ、そういうアドバイスとかいろいろされてるわけですよね、はい、そうですね、やっぱりみんなすごくいろいろ悩んでらっしゃるので、うん、本で勉強したりとか、うん、いろんなのを自分探しみたいなことをされてる方、うん、すごいたくさんいらっしゃるんですよ、うん、でもやっぱりそれやっても普段の生活に戻ると、うん、またなんでこうなるんだろうとか、うん、なんでそうそう戻っちゃうんですよね、うん、そういったことを実践でやることによって、まあ、全然変わっていくっていうことをしていますね、はい、もちろん個人カウンセリングがもっと変化は早いんですが、うんうんうん、まあ、でもカルチャースクールでも変化する方はいらっしゃるので、うん、はい、あと占い、私はまたこの占いもしてるので、はいはい、この琉球水明のベースにしてまたカウンセリングをしています、うん、ね、はい、気になるんですけど、この琉球水明バランス統計学、これ何ですか、はい、実はこれはですね、うん、昔からある中国の四柱推命ってありますよね、うんうんうん、四柱推命を元にして島袋千鶴子先生っていう方が考案された、うん、まあ、沖縄独自のっていうか琉球、まあ、大体の占いは誕生日で、はいはい、その人の、まあ、
なんていうのかな、誕生数っていうのが出るんですけど、うんうん、誕生日の誕生数を出していろいろ占う、基本はそこなんですね。だいたい他の占いでもいろんな占いでも、うんうん、だけど琉球水明はどうしてかっていうと、月がありますよね、はい、これ365日太陽暦ですけど、うんうん、琉球は沖縄はもともと旧暦を使って出ますよね、うんうんうん、その旧暦に基づいて誕生日とかもいろいろ変わるんですよ。ですよね、はい、旧暦がベースになって、うん、それをそうやって占います。でその人 の, 本質というか、うん、その人の性格とかそういうことを全部出して、もともとの生まれ持ったもの、うん、その人の誕生日というのはすごく大切で、うん、はい、その年の何月何日に私はこの世に生まれてくると言って自分で、うん、その日を選んで生まれてくるって言われてるんですね。人は、ね、聞いたことありますね、うんうん、ありますよね、うん、そうなのでその誕生日に生まれてくるちゃんと意味があって、うんうん、その誕生日から割り出してこの人の本質っていうのはもうすでに出るんですよ、誕生日で。誕生日すごく大切で、でそこから本質が出して、うん、その人の本質を出してあげて、うん、でも全然違う道に行ってる方たくさんいらっしゃるんですね、うんうんうん、本質はこんなに素晴らしいのに、うんうん、こんなに素敵なのに、うん、なんかすごく悩んでたりとか、うん、全然違うお仕事されてたりとか、うん、お仕事もやるとなんか全然合わないとか、うん、仕事を転々されるとか、うんうん、っていう方たくさんいるので、うん、そういった方に対して、いや実はこうだよみたいなことを、うん、見せてあげる、それでアドバイスしてあげる、うん、でも決めるのはもう最終的に本人なので、うん、その気づきを、うん、伝えてあげる、導いてあげるってことをしてます。もう全て本人に決めてもらっています。リュウサさんの場合はこの前世とかそういった話もします？前世占いみたいなのは私はやってないんですけども、でも話の中でそういったこともどんどんちょっと分かってきます。あ、この人もしかしたらこういう感じの前世にとか、その生まれてくる前の形はこうなったんじゃないかなっていうのが話していってだんだん分かるようになります。自分はいつこの時期に生まれるって自分が決めてるっていう、この前提の前に前世からつながってるっていう話を聞いたことがあるから。素晴らしい、本当にそうです。前世からつながってる、うん、いうように、どういう意味ですか？例えばですね、すごい不思議な私のクライアントさんの話ですけど、うんうん、不思議なことに今ある方はね、彼女はまあお仕事今されてないんですけど、うんうん、とてもダンスが大好きで、うん、そのタイのいろんなそういうダンスだったり、はいはい、ベリーダンスだったりとか、うんうん、いろんなことをされてるんですね。でたまたままたタイとかの旅行行ったりとかして、うん、そういうことがあるんですね、うん、そうするとで彼女はずっと私は何の仕事をしていいのかわからないとずっと悩んでいまして、うん、なんか自分の仕事を探したいと、うん、いろんなことをずっとずっと経験されてやるんですけど一向にいい仕事が見つからない、うん、でもねいろいろこの彼女を見ていろいろ思ったんですけど、そのねたまたま旅行に行ったとか、うん、たまたまそういうダンスが好きっていうのは必ず前世からつながってるんですよ実は、うん、よく聞きますよそれ、そうなんですよ。日本人なんだけど、うんうん、そのカンボジアとかタイとか行った時に、うん、うわなんかふるさとに帰ってきた気持ちになったとかって言ってすごく心落ち着くとか、うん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 、もう全然もうお父さんもおじいちゃんとかも日本人なんだけどさ、うん、その奥さんがねたまたま旅行行ったらうわーとかってなった人がいたっていうのも聞いた時に、あそういう前世ってあるのかな、つながってるのかなって。あります、力さんがおっしゃるように、うん、で彼女がタイ行った時に、うん、その、この大きい象さんの上に乗るっていう、うん、なんかその、うん、なんですか、イベントっていうんですかね、乗れるとこありますよ、ありますよね、うんうん、それに乗った時に号泣したんですって、うん、そんな体験してみたいなそういうことあるんです、前世とピーってつながったんですよね。そうなんです。で私前から、うん、あなたはそういう関係、うん、そういったそのなんかね、なんかそんな感覚の昔のその
バンコクとかタイとか あそこら辺の、うん、なんかそういうつながりあるんじゃないかなって思ってた。そうやってずっと個人カウンセリングしてた方で、うん、その途中で、1ヶ月ぐらい経ってかな、先生あのタイに旅行行ってきますって、うん、突然言ったんです。あ、すごくいいねとか言って、うん、その行ってその後のタイその、うん、この体験を聞いたんですよ、うん、やっぱりみたいな感じでした。なるほどね。結構深い話になりそうなんで、うん、一旦 CM 挟んで、はい、また後半ちょっと聞きたいと思います、はい、よろしくお願いします。はい、前世ってね、これ笑い話なんだけど実際にあったことで、僕ら、青年会議所で、現役の時毎年1月末とか2月に京都会議っていうのがあって京都に行って、でそこでたまたま、道端で占いしてる人がいて、その人まあまあ有名な方が知って並んでって、で、あ、常だから見てもらおう、僕らの、ね、仲間が見てもらったわけよ。そしたら例えば前の方とかはね、あなたはもうギリシャのなんとかなんとか のそれの、まあ、前世がそれでこうでこうでって話とかをこう聞きながら、はい、じゃあその人の番になりましたってなって、あなたの前世はってしばらく黙ってニラですねって言って、ニラニラニラあんま聞いたことない本当ですか、ニラって聞いたことないじゃあマイクあげます。はい、どうも、レッスン呼吸、はい、お聞きいただきましてありがとうございます。はい、今日はね、木梨沙さんの本当興味深い ね、いろんな話してるんですけど、はい、今 CM 中にね、前世がリナだった、あのリアじゃない、ニラね、ニラだったっていうね人が友達がいて本当かな、真剣にそれ言われてたから今も彼は前世ニラって言われてるんだけど、うん、これね、ある人がテレビで、まあ、有名な、ね、タレントさんが言ってたんだけど、人が何か悪いこととか間違いを起こした時に、うん、もうイライラしない方法があるっていうことで、うん、それどういうことですかって聞いたら、この人は前世は人間じゃないから、うん、人間1回目の人だから許してあげなよって、うん、僕らは人間3回目、うん、生まれ変わって3回目人間してるから、うんうん、あの人は1回目だから、うんうん、まだ赤ちゃんみたいな、ね、人間初めてだから許してあげなよみたいな話はもう前世のとつながってるからっていう話してたわけよね、うんうん、あ、これ面白いなと思って、うん、人間初めてだから許せるなみたいな、いいかもしれないですね、うん、魂の生まれ変わりの、うんうん、この何回生まれ変わるっていうのは、うんうん、その人によって違いますので、やっぱりあいつはベテランだからなみたいなねもう人間何回目だからあいつはベテランだからって、うん、ドラえもんの歌にもあるじゃん、福山雅治が作ったドラえもんの歌にも、うん、自分の来世を良くするためにも今の自分のこの人生を、うんうんうん、かなり高めて、うんうんうん、もうスキルアップして勉強もして、うん、意識高めて、もう苦労もいっぱいして経験も積んで、もういいこともたくさんすれば次の来世につながるから、うーん、頑張ろうよ今の人生をみたいなね、そんな歌があるわけ、うんうん、ドラえもんのテーマソングなんだけどさ、へ、あ、これすごい意味深いなと思ってさ、いい歌ですね、うんうんうん、面白いですね、俺の前世は何だろうなと思って今度ね、じゃあちょっとリサさんのカウンセリングを でも人間受けてみて、過去も人間だったと思うんだよね俺は。どうかな、どうかな、違うかな、どうしてもうそういうのってあります、例えばこの占いじゃないけどやってて、うん、ちょっとね、この人の前世がたまに見える時があるっていうお話だったじゃないですか、はい、こいつ人間じゃねえなっていう時あります。いや、それはまだないです。あ、やっぱりちゃんとみんな人間なんだそれもでもね、うちのなんか猫ちゃんは前世人間だったなっていう子がいます、うんうん、あ、へえ、それなんか面白い、ね、なんか、うんうん、私じゃああんまりいいことしてなかったのかな。いや、なんかそういうことでもないんですけどそういうことでもないんですけど、感じるんですよね、その猫ちゃんから、なんかそのあれって、僕はなんで猫に生まれたのみたいなのこと、子供の頃、ちっちゃい子の子が子猫の時にすごい感じました、うん、へえ、そうありました。面白いですね、はい、やっぱじゃあ小さい時からそういう何かのパワー的なものは、力っていうのはあったのかもしれないですね、気づかないだけで。
そうでしたね、うんうんうん、その気づかないので、あの全然分からなくて、うん、ずっと生きてきましたね私も。でもある時にあの気づけました、そういうことがあり、うん、いろんなあのその私も私 の, あの、先生が、2人いらっしゃるんですね、私の師匠が、はい、その、さっきあの言った島袋千鶴子先生、琉球水明の島袋千鶴子先生と、もう一人カウンセラーの、カウンセラーもだし、もともと整体師さんでもあった、うん、あの高知一郎先生に、うん、私指示してるんですけども、はいはい、高知さん、はい、はい、そうです、そうです。でまたあとね、他のちょっといろんな、うん、あのいろんなことがあって、そのこれを勉強するにあたって、うんうん、いろんな先生方ちょっと見てもらったことがあったんですね、うん、の有名なあのね、ゆたさん、てるや先生とか、はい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 、有名なね、某有名な、うん、先生とか、いろいろ見ていただいて、うん、やっぱりそういうものがあるらしいということに、自分で分かってはいたんですけど、うん、それがどうしても自分で納得できなかったんですよね、うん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 、でやっぱりいろんな先生方にちょっと見ていただいたときに、それ気づきました、あ、やっぱりそうなのかと、ありましたね。でもこの一歩って多分勇気がいりますよね、そういうパワーがあるよって言われても、それをどうね自分から売り出していくっていうか、自信も必要だし、はい、人を導く仕事だから、そうです、それはすごく怖いことだし、そうですよね。でもやっぱりあのその、あの高知先生がおっしゃったことは、うんうんうん、やっぱ自分の感性をやっぱり信じなさいと、うんうんうん、ずっとそれを言われ続けてきました。やっぱりそれはすごく私も悩んだことも一時期ありましたけど、やっぱり最終的には何かの役に立ちたいということを、うん、あの私の使命としてというかね、うんうんうん、ミッションとして、うん、あの高知先生とか島袋千鶴子先生のように、うん、誰かの役に立ちたいと悩んでる方 の,、うん、のに気づきを、うん、あの私が何だろう、上から目線で、うん、こうしなさいとかではなくて、うん、その方が自分で気づいてくれるように、うん、導くっていう感じです、うんうんうん、だから一切そのカウンセリングであっても、うん、そのコーチングとか、うんうん、あの講座のでもあんまりその私は答えみたいなことは言わないですね、うんうんうん、本人から出してもらうみたいな、引き出していく感じですね、そういう感じをしてます。いいですね、琉球水明バランス統計学、はい、これもね本当にすごいんですよ、 99% 当たると言われています。はあ、はい、あんま聞いたことがないんですけど他にこれを持っている方ってリサさん以外にいます？あ、います、います。あ、そうなんだ、はい、初めて聞いたな、私も全く本当に知らなかったんですけど、うん、そう、いや、あの、いらっしゃいます。でもあのその千鶴子先生だったり、その教えていただいた先生の方だったりとか、うん、もう東京と沖縄も行ったり来たりなので、うん、お忙しいんですよ、うん、東京の方でもこの市中水明ではなくて、うん、この琉球水明バランス統計学っていうので、うん、そうですよね、そうそうそう、うん、そこで今東京とかも今すごいんですよ、うん、なので予約がいっぱいで先生たちとは、うん、なので私は今ちょっと今鑑定は直接してはいるんですけど、うんうんうん、で来年はそれをまた教える側にちょっと回るために今勉強してます、うんうん、これが鑑定が、はい、リサさんの鑑定が60分で1万円、はい、そうです、うん、琉球水明バランス統計学、はい、60分で1万円ですね、はい、そうです、ね、99% 当たるこれ本質なのでもう出てるので、うん、これはもう私がやってるわけではなくて、もう自分の本質が明らかになるみたいな感じってことですよね。その人が持ってる誕生日で全部占っていくので、うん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 、面白いですね、はい、これ統計学なんで全部統計をだから、うん、もう何万人って統計を出して、うんうん、あの作ってるわけですよ、うんうん、もうあの市中水明からずっと、うん、ずっとずっと、うん、市中水明もともとねすごい占いって言われてるので、うん、はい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 、でじゃあね、うん、これちょっと今度よろしくお願いします、はいはい、はい、もうぜひ皆さんの受けてみよう、ぜひどうぞどうぞ。統計学っていうと、はい、まあよく耳にするのが最近、AI とかさ、あ、はいはい、例えば、弁護士とかその裁判官とか、事例がないことは判決できないし、うんうん、過去に事例があるそれをもとに判決とか下されたりとか、うんうん、まあ、それももう過去の統計なんだけど、例えば占いこの統計学に関してもそのいろんな全ての統計を入力すれば AI が判断してくれるっていう、
あ、もしかしたら将来はもうできてるっていうことはそういうことですよね。そうですね、はい、あのこれはあの実際パソコンでも一応できるんですよ、ね、うんうんうん、もう既に千鶴子先生が作っていらして、そういうことか、パソコンでもある程度の自分の誕生日を入れれば、うん、もう見れるようになってます、うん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 、だからこういう統計学とかそのいろんななんとか術とかって、まあ、占いみたいなのをこうもう3つも4つもミックスして、うん、もうこれから起こるこのシンギュラリティって言って、うんうん、そのねコンピューターが人間の能力を超えるっていう時代になってきたら、もう本当にあの裁判官とかさ、いろんなあの今までの事例をもとに、判断してたものとか全てなくなるらしいんだよね。うん、だからそういうの、まあもちろんあの お悩みカウンセリングセッションとかもなさってるんで、うん、その時のねあの、はい、その人の表情とかいろんなのを見ながらその判断するっていうのは、それは、マシン機械とかコンピューターができないかもしれないんですけどね、はい、統計に関してはそれはもしかしたら可能かもしれないですね。はい、もう統計に関してはそういうことももうこれからもっと出てできてくるかもしれないですね。そうですね、もう自分で全部できるみたいな、そうですね。でもう一個ちょっとね気になったのが、うん、この、まあ、琉球水明バランス統計学もそうなんですけど、うん、さっき言ってた SAS 心理学、はい、何ですか。あ、はい、これはですね、うん、さっきあの言った高知一郎先生が、はいはい、これはまた高知一郎先生考案したもので、うんうん、SAS、そうなんですね、高知さんが、はい、そうなんです、はい、SASU ということを、うんうん、あの高知先生がネーミングつけてくださったんですけど、うん、S がストップ、うん、A がアクティングでスタート U ということで、うん、これで SASU ですね、うん、はい、そうです、ストップアクティングスターという、これは、この意味はこれまで演じていたことをやめて本当の自分を始めましょうということです、うん、おー、かっこいいですねそういうこの高知先生が、うんうんうん、作ってくださったこれメソッドですね、うん、その心理学のメソッドなんです、うんうんうん、なのでまあ、心理学はもともとね NLP だったりアドラーとかいろんなね心理学ありますけど、それを基本にベースにして、まあ小津先生はそもそももともとその整体師さんですよね、はい、整体師でもあったので、ツボを使ってそれをあの心の解消していこうっていうことです。なんかすごい不思議でしょ、うん、でもツボってね大事ですからね、うん、そうなんです、うん、人間の脳っていうのは、あの全部電気通ってるんで、はいはいはい、人間の体、ね、特に脳は電気通ってるので、うん、自律神経はね、そうですね、電気通ってるっていうか、でツボを刺激すると、うん、やっぱりあのいい感じになるというか、うん、脳に、ね、刺激がすぐ伝わるんですよ、はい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 、なのでカウンセリングしてる時にツボ、うん、を刺激しながらその人の、心のなんていうかな、それを導いていくツボ、うんうん、を刺激しながらっていうことをやってるので、うんうん、そうするとあの脳に直接行くんですね。あ、はいはいはい、それがなので古い思考をどんどん新しい方向に変えていこうっていう、うんうんうん、このメソッドです。気づきが起こるのが早いんだ。そうなんです。あのカウンセリングってどうしても1対1で ね、うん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 、ねやりますよね。自分のね話して1対1で話して、うん、心を巡って巡ってってやるよりは、こういうツボとかを押して刺激しながら、はい、これね実はねあの私とか、うん、あの高知先生が押すんではなくて、うん、自分でできるんですよ。ほう、はい、それをやってます。自分でやりながら、うんうん、あの話を聞く、まあ、言葉を言うとかね、うん、そういうことをしてます。そうなんだ、やりながらってわけではなく自分で押してもらう。自分でできます。自分で押しながらってことでしょ。実は 手ってね、この手先って、うんうん、エネルギーが出てるんですね、うんうんうん、手先って、うん、とてもなの手を使って自分で、うん、あのやるようにしてます、まあ、これはねちょっと企業秘密なの で、はいはい、これも気になる方はリサさんにご連絡を、はい、やるので、はい、で傾聴といってね、確かにね、うんうん、カウンセリングはずっと聞くことが、うん、あのね本人が話して全部話し切ることが、うん、まあそれで楽になる方はいらっしゃるんですけど、うんうんうん、そうやっても結局家に戻ったりとか、うんうん、普段の生活すると、うん、まあ、どうして私はってなるんですよ、またね、なのでそうやってツボを刺激しながらやるメソッドが、うんうん、はい、おー面白いですね、はい、SAS心理学、はい、そうです、新しいメソッドが、うん、そういったのも、はい、まあ、リサさんのところで受けられるっていうことですね、はい、そうです、うん、はい、で高知先生も東京半分沖縄半分で、ね、結構活動ね幅広くされてるんですごいなと思ってたんですけど、はい、まあ、これからの時代はね本当に、まあ、
昔と違って鬱になる人も多いっていうし、あのなんていうかな、いろんなものは満たされてはいるじゃない、ね、今まで何もなかった昔の、ね、人たちと比べて、あの時は昔の人はそういうね、あの鬱とか、まあ、そういう言葉自体なかったかもしれないけど、そういう精神的な疾患っていうのは少なかったっていうけど、今全て満たされてる中で、まあ、情報もね、好きな時に情報を取れるっていう中で、そういう方が悩んでる方も多いっていうね、そういう時代になってきてるからこそ必要とされるかもしれないですね。リサさんがやってるね、お仕事とかとても大事だと思います、はい、ね、これもし問い合わせたい場合っていうのは、はい、はい、電話番号がありますので、はい、090-1941-0930 までご連絡くださいませ、はいはい、で、あの、なんだろう、フェイスブックとかも、あ、はい、フェイスブックもやってますし、メールアドレスも申し上げてもよろしいですか、はい、KINA キナですね、うん、で、スラッシュ、リサ、LISA アットマーク、キナズハイフォン、C.com で、はい、C.com ですね、はい、はい、もう本当にね、あっという間、もうあと15秒で終わりますんで、ね、またね、はい、お越しいただいて、はい、はい、はい、よろしくお願いします。今日は楽しかったです。ね、ありがとうございます。楽しかったです。また来週お会いしましょう。ありがとうございます。バイバイ。あっという間でしたね。